機動戦士ガンダム UC エンゲージ狙い撃つぜ。はい、皆さんどうもテントモです。というわけで本日11月4日金曜日、特にお知らせはございませんでしたので、今回はね、来週から開催の2週間開催のレイドバトル、こちらの動画をね、収録したいと思います。ズバリ、まあおすすめ機体、おすすめ機体になりそうな機体のね、ピックアップをしていこうかなと。はい、で今回の敵なんですけども、貴族性の敵ってことなので、紫特攻、紫属性の機体が有利にね、戦いを進めることができるという。はい、で今回のレイドはね、いろいろとかなり凝っていて、箇条書きも過去最大、ぐらいあって、でまあ一番の特徴、目玉といえる部分が、まあやっぱり一番上、近接攻撃が弱点っていうね、こういったボスは今回が多分初めてだと思うので、うん。で加えてビーム、実弾ダメージ軽減ともに高いってことなので、まあ基本的には EX スキルだとダメージを与えやすいって感じだと思うんですけども、で普通の兵装だと基本的にはダメージを与えられない、うん、そんな感じ。ちょっと前のレイド、あれだ、アプサラスの時が、違う、アプサラスじゃない、サイコガンダムか、サイコガンダムの時がもう EX スキルでしか、まあ、基本的にダメージを与えられないって感じだったので、それと似たような感じ、あれほどではないのかもしれないんですけど、うん、なので兵装よりは EX スキルって感じだと思うんですけども、ただ近接攻撃が弱点ってことなので、主兵装、副兵装、第三兵装が射撃じゃなくて近接って書かれてある兵装を持ってる機体、まあ基本的にみんな持ってるんですけど、その近接武器をより多く使用する機体が結構使いやすい、おすすめとなる機体になるんじゃないかなって、思われます。はい、なのでまあパッと思いつくのが、まずは白兵器ね、白兵器、そして強襲機、ここ最近ずっと不遇としてね扱われている強襲機がついに日の目を見ることができるか、輝く時が来たのかって感じで、まあ運営さんがね、その辺のことも考えての今回のレイドなのかなっていうのが、ちょっと思えるところなんですけど、ただまあね、蓋を開けてみなければね、よし強襲機今回は活躍させるぞって意気込んでレイドに臨んでみたら、あれ全然使えないやんっていうね、そういうこともあるとは思うので、うん、まあ、あくまで使えそうなっていうね、そんな感じでございます。はい、でさっきも触れましたけども、兵装はあれだけども EX スキルに特徴のある機体、ね、EX スキルの回転が速い、あとは EX スキルのパーセンテージが高いとか、ね、そういう特徴のある機体、まあ、今回の今ピックアップされているゼータガンダム、紫属性のあのゼータガンダムが、まあ、かなり活躍しそうですね。 EX スキルをかなりね連発できる機体となっているので、うん、まあ、ゼータに合わせたレイドって感じでもあるのかなと。はい、そうですね、この辺を踏まえたおすすめ機体の紹介となります。はい、でまああと特徴、もう一つの特徴といえるところが、複数の機体が登場するっていうね、ボスの他にサイコミュ試験搭載用ザク2が5体出現いたしますってことなので、でこいつらは5体排除してもまたね現れる、無限増殖っていうか、何度も何度も現れてきて、こちらがボスにダメージ与えるのを阻害する感じなのかなと。なのでまあこいつらも一掃できる機体も割とおすすめとなるのかなと、まあ、全体攻撃持ちの機体ね、うん、ということで、まあ、この辺を踏まえた、まあ、僕なりのおすすめ機体をピックアップして、簡単にね紹介していこうかなと思います。それではモビルスーツ一覧画面に行きましょう。はい、ということで、まずはやっぱりね、特攻となる機体、紫属性の機体をちょっと並べてみましょうかね。まあ、多分 SR 以下は使わないと思うんですけど、まあ、一応はい、こんな感じになりました。はい、で僕が持ってない機体が3体あります。ビッグガン F91 DJ、
ただまあこの3体はとりわけおすすめって感じでもないような。うん、あでもビッグガンスキル1がダメージバフがありますね。うん、ビーム実弾のみならず EX スキルにもかかるダメージバフを持っておりますが、30秒間なので、まあうん、でまあそんなにね近接を使う機体でもないと思うので、まあ他も特に、うん、まあ特攻ってだけでとりわけおすすめって感じではないのかなと。うん、なんかディジャはね、なぎなたのイメージが強いんですけども、こいつ汎用機なので、うん、そんなになぎなたはやってくれないのかなと思ったり。はい、ってことでこちらのまあ UR ですね。はい、この 1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11体の中からまあやっぱりね特におすすめの機体となるのが、まあ僕とも関わりのある機体ですね。はい、このバンシー NTD、 こちらがかなり刺さるんじゃないのかなと。うん、紫属性、そして強襲機、ね、強襲機ということで近接攻撃をかなりやってくれます。で副兵装を結構振るってくれますし、そして第三兵装も近接武器を持っておりますので、このバンシーの時代が本当についにやってきたのかって感じで、うん、今までそんなにね、こいつが活躍したっていうことはないと思うんですけど、紫特攻のイベントでも今回こそはこのバンシー NTD が猛威を振るいそうなね。うん、まあ強襲機なので防御面は弱くて落ちやすさってのはあるんですけども、このバンシーに関しては EX スキルにね自己回復、まあ無凸だと 30%、貫突だと 50% ですかね、うん、の回復を持っているので、まあ、EX スキルを打てばね、回復できるので、うん、防御面も耐久面もそこそこある機体となっておりまして、うん、そこも安心の機体なんですけども、まあ、アリーナとかだと EX スキル打てずにねすぐ終わってしまっていて、いつの間にか倉庫版になってしまったんですけども、はい、うん、かなりこれはね、で命中バフもあるのでしっかり当ててもくれそうですし、で EX ゲージ増加量もあるんですねそういえばあった。なので EX スキルも結構打ってくれるそんな機体なので、かなり今回のレードに本当にマッチしてる、うん、最もおすすめできそうな機体ね。いざ使ってみるとあれってなるかもしれないんですけど、うん、はい。で次におすすめとなる機体が、まあ、当然この現在ピックアップ中のゼータガンダムリニューアルゼータ、こちらとなります。はい、でまあこいつは近接はあれですけども、やっぱりねこの EX スキル、この EX スキルをガンガンね打ってくれるっていうそういう機体となっているので、うん、ね、スキル1でも EX ゲージ増加量 64% 上昇を持っていて、で EX スキルでも、まあ、無凸だと 20% 回復ですけども、ね、しっかり回復を持っていて、貫突だと 50% 回復というね、うん、まあ、こいつがかなりやってくれるレードとなることは間違いないと思います。はい、まあ、むしろバンシーよりももう活躍することは分かりきってるような、うん、はい。でもってこのねバルギルガンダムヘッド、こいつもバンシー NTD 同様にねかなりやってくれそうな、そんな予感がありますね。紫そして強襲機ってことで、うん、で対黄色に強いんですよね。 EX スキル普通だと 418% ダメージのみですけど、対黄色の場合はさらに追撃で 251% で、さらに黄色の場合はスタンも付与っていうことなので、今回のレードでかなり貴族性キラーとして暴れてくれそうな、うん、そんな期待となっております。でこいつもスキル1が EX ゲージ増加量 64% 上昇、ゼータと同じ
パーセンテージのものを持ってますね。うん。で、スキルにも、まあ戦闘開始から30秒間のみですけども、ダメージバフ、ね、ビーム、実弾のみならずのダメージバフを、54% バフを持っているので、うん、これが EX スキルにもかかると思うので、はい。で、主兵装、副兵装、第三兵装。あ、こいつは NTD、パンシー NTD と違って、副兵装は一つだけなんですね。なるほど。ただ、まあ、強襲機ということで、最も副兵装を、使う、そんな機体となっているので、うん。まあ、強襲機ですけども、兵装はそこそこに、特に EX スキルの方でやってくれそうな、そんな機体なのかなっていう。うん。はい。ってことで、今紹介したこの3体が今回のレイドで特におすすめとなる機体、トップ3っていう、そんな感じですかね。うん、で、他も、今回の敵が重装機を狙う。重装機とあとは最も遠い機体を狙うっていう、そんな機体みたいなので、まあ、こいつ、フルアーマー、盾になってくれそうですし、で、あとね、キュベレイ。そしてシスクード、この2機体も、まあ、敵全体必殺持ちっていうことで、対複数相当に持ってこいですし、で妨害としてね、キュベレは回避デバフ、そしてスタン付与、シスクードは、ビームダメージデバフで相手の攻撃力を下げる、そういう優秀な部分もありますし、うん、で共に EX ゲージの増加量を持っていて、でキュベレの場合は永続なんですよね。うん。そう、さすが限定機。まあ、シスクードもか。ただ、シスクードは開幕30秒のみ 77% 上昇っていう。うん。まあ、こいつら近接は特にっていうね、そんな感じですけども。はい。この3体もおすすめって感じですかね。うん。まあ、この6体か。1,2,3,4,5,6 戦闘から6体がおすすめ機体で、特に後ろの3体がおすすめって感じかなと。多分この辺は最新配布機体ですけども、うん、かっこいいけども、まあ特攻ってだけかなって。はいはい。ということで紫属性こんな感じで、では残り、残りの色の強襲機と白兵器見てみましょうか。はい。こんな感じになっておりまして、このね、一番先頭に輝いております、このバンシーノルン、ワイノノルン、このワイノノルンが今回、ね、さっきのバンシー NTD 同様に、やってくれそうなね、そんな予感があります。はい。強襲機以上に安定して活躍してくれそうな白兵器ということで、まあただ特攻ではないのと、まあ EX スキルもシンプル、そしてスキル1スキル2がかなり高いバフはね、えぐいバフは持ってるんですけども、25秒限定ということなので、まあこの辺が、まあ、やっぱりね、紫バンシーには劣るところかなと。うん。まあでも主兵装副兵装ともに近接持っておりまして、第三兵装ね、射撃なんですけど、まあともにね、 SSSS 無凸で SS ってことで、威力もいいものとなっておりますので、まあこいつも結構ね、やってくれそうな、まあやれると信じて、ね、使っていきたいと思っております。はい。で他なんですけども、もう一体の白兵器ノルン、そしてもう一体ムーンガンダム、現時点で UR の白兵器はこの2体となっております。でこのムーンガンダムもかなり、今回のレイドに刺さるものを持っておりまして、EX スキル、まあパーセンテージはそんなに高くはないんですけども、防御無視ダメージってことで、パーセンテージ以上のダメージを出せる、そんな、ものになっていて、でまあなんといっても一番下に書いてある味方全体に20秒間近接ダメージ 17% 上昇、これが、すごい
今回のレードに持ってこいっていうバフになってますね。近接ダメージをさらに高めてくれるってことなので、さっき紹介したノルンだったりバンシーだったり、まあ強襲機とかね、うん、この辺の機体たちとセットで出撃させると非常に火力を高めてくれるっていうね、うん、でこいつ自身が白兵器なので、周兵装副兵装に近接を持っておりまして、こういったところでダメージを出していくことが可能という。でスキル2で EX を発動するたびに EX ゲージ増加量 41% 上昇っていうのがあるので、EX スキルも打ちやすい、そんな機体になっておりまして、ってことで白兵器は2体とも結構ね活躍してくれそうな、そんなおすすめ機体となっております。はい。で残りね強襲機がガーっているんですけど、全てをね見ていく時間はないんですけども、で持ってない機体、あ、ティターニア、そうだ、ティターニアがいた白兵器もう1体、すいません2体じゃなかった、3体だ。でこのティターニアはかなり強い機体なので、うん、ミエクスキルのパーセンテージも高いし、で防御面もね絶対回避持っていて、でスキルに、まあ良ければダメージバフで、良ければ EX ゲージを 5% 回復、ああ優秀ですね。そして主兵装副兵装第三兵装も全部近接ってことなので、うわすごいな、貫突全部 SSS マイナス、あ SSS もある、すごいな。普通にティターニアアタッカーとしてめちゃめちゃやってくれそうですね。うん、うわー欲しいな。これはちょっと僕の持ってない機体でナンバーワンのおすすめ機体って感じですね。うん、アタッカーとしてめちゃめちゃ優秀。あ、ティターニアやばいですね。あ、こいつかなりおすすめだ。多分めっちゃやってくれそう。うん、なんか全てが備わってる、今回のレードにやっていけそうな、そんな機体となっております。はい、ティターニアおすすめでございます。はい、まあ基本的にやっぱり白兵器ですよね。強襲機の上位互換って感じのタイプなので、うん、でまあ他の強襲機だと、まあストロングポイントとなるのが凸具合ですかね。白兵器よりも凸が進んでると思われるので、うん、なのでまあこのクシャトリアとか、うん、限定機だし、で凸もね、まあ僕の場合はもう4凸まで進んでいて、で強襲機なので副兵装、ね、SS の副兵装やってくれますし、で EX スキルも、まあ、スタン付与だったり、あとはなんといっても味方全体のダメージバフ、これがクシャトリアのかなり優秀な部分ですよね。うん、なので、まあ、今回強襲機が有利ということもあって、このクシャもかなりおすすめの部類になりそうですね。はい。でまああとは安定のバフデバフプルキベね、まあ、ビームダメージビーム非ダメージですけども、まあ、強襲機白兵器とセットで出撃させれば効果は発揮してくれると思いますし、うん、でまあこいつ自身も副兵装 SS 持ってるんだね、まあ、結構貫突になってる方も多いと思うので、うん、まあ他はこのオリジンガンダムは回避負荷担当か、うん、まあでも第三兵装がないのか、まあでも第三兵装なくてもいいのか。ナイチンゲル限定機体、まあ、敵全体必殺が、まあ、割とハマるかもしれませんね、うん、でこいつ自身副兵装で切っていくって感じで、うん、でバフも、まあ、ビームダメージですけども、まあ、強襲機白兵器と一緒に出撃させればって感じ、うん、僕はまだ1凸ですけども、もっと凸が進んでる方いらっしゃると思いますし、はい、まあ一つ一つ見ていったらあれなので、あとはこの百式もまあナイチン同様に敵全体必殺なので、でしかも回避負荷も付与するので、うん、これもなかなか
いいかもしれませんね。うん。百式今回やってくれるかな、もしかしたら。はい、なんか中途半端にモジュールになってますけども、うん、まあこんな感じかな。他もしかしたらまだあるかもしれないけど、うん、核兵器強襲機の使えそうな部類はこんな感じかなって思いました。はい。でまあ他ね、他のまあ強襲白兵じゃないこの辺、まあこの辺も全部見ていったらもうあれなので、まあこの辺の機体で特に EX スキルの回転が速い機体で、 EX スキルでダメージを出せる機体ね、その辺を使っていきましょうっていう、やっぱりこのゼータガンダム、これは今回も安定の活躍でしょうね。うん。で他だとこの V2 が敵全体必殺で、あと味方全体回復、まあこの辺が、効果的なところかなと。うん。今回ダブルゼータは微妙なのかな。いつも人権のダブルゼータですけども、近接がないので今回は非人権ですね。非人権。まああとは普通にデバフ担当のフェネックス以上にシャズゴが優秀ですかね。うん。フェネックスはビーム非ダメージ、実弾非ダメージですけども、シャズゴはダメージね、非ダメージなので、はい。そしてこの辺でも敵がガンダムタイプだった、あーでもガンダムタイプじゃないのか今回は、ブラレロ、なるほど、シャズゴ完璧に刺さるって感じではないんですね。なるほど。まあ他にもおすすめはいるかもしれませんけど、うん、持ってない機体も結構ありますし、そうですね。はい。まあとりあえず最もおすすめとなる機体は紹介したので、ちょっと時間もね長くなるので、こんな感じで締めたいと思います。はい。ってことで、まああくまでおすすめの可能性のある機体、おすすめの可能性の獣たちをね、まあ簡単に紹介してみました。はい。まあ、またね、レイドが始まって実際に使ってみて本当に使える機体というのが分かったら、その時動画にしようと思いますので、まあ、簡単な予習的なね、事前動画として参考にしてもらえたらなと思います。はい、ということで、今回はこれで以上となります。いかがだったでしょうか？よければ、いいね、&チャンネル登録よろしくお願いいたします。それでは、また次の動画でお会いいたしましょう。ジーク、ノルン。